今回は春夏でも楽しめるブラウンのカラーを100均のカラージェルを使って100均のシェル、金箔、そしてミラーアクセサリーを入れ込んだデザイン作っていきたいと思います。前回の宝石をイメージしたデザインに合うような感じでですね、サブデザインとしても使っていくことができます。ではですね、前回作ったこのブラウンのクリアカラーですね、このカラーを全体的に塗っていきます。このカラーの作り方に関しては前回の動画を見ていただくと詳しくご紹介しています。前回はシェルの中にこのカラーを入れ込んでいったんですけれども、今回は全体的にですねこのブラウンカラーを塗っていくんですが、クリア感のあるブラウンのカラーなので、こういったカラーってとっても肌なじみがよく、そしてちょっと濃い感じのこのクリアになってくるので、透明感がすごく効いてくるカラーになってきます。こういったブラウンカラー、私も以前ですね自分のネイルでですねやっていたんですけれども、本当に思っているより透明感が結構すごく綺麗で、手が綺麗に見えるので、お客様にもすごく好評だったんです。ブラウンのカラーと聞くとちょっとというふうに思われる方も見えると思うんですけれども、意外に肌なじみがよく手が綺麗に見えるので結構おすすめです。こんな感じでもうすべての指にですねブラウンカラーのクリアですねを全体的に塗っていきます。前回の宝石箱のデザインがですね結構ちょっと派手めのデザインになってくるので、もうそれに合わせていくデザインとしてはですね、全体的にちょっと控えめなカラーとかでですね、今回も濃いカラーなんですけれどもクリア感を生かしているので、そんな風に統一していただくとすごくまとまりがあると思います。では今回もですねシェル入れていきますので、適当な大きさにですねカットしてあげてください。同じようにメルティのクリアジェルをのり代わりにしてシェルつけていきたいと思います。小指と人差し指にシェルですね、先端のところに入れていきたいと思います。この爪先に入れていく時のこのシェルの置き方のポイントとしても、なんとなく先端のあたりに置いていくというような感覚ではなく、まずはバランスですね。小指の大きさだと2個ぐらいと、人差し指だと3つぐらいですね、大きいものと中ぐらいのものというふうに使っていただいて、この端のところがですね爪先のギリギリの位置に来るように入れていただいた方が、かっこよくですね仕上がってくると思います。シェルを入れていただいたら一度硬化していただいて、続いて金箔を入れていきます。この時の金箔もシェルの間に入れていくような感覚です。この金箔もシェルとの間隙間に入れていくんですが、あまり入れすぎてしまってもですねちょっとごちゃごちゃしすぎてしまいますので、だいたいこのシェルのこの隙間の反対側にこんな感じですね入れるように3箇所ぐらいのイメージで入れていただくといいです。で、小指のように2箇所シェルを入れたところにはですねこんな感じのバランスで入れていただくといいです。あとはミラーアクセサリーでまた楽しんでいきたいと思いますので、一旦ここでですねトップジェルでコーティングしていきたいと思います。そしてこのトップジェルに関してもですね、今回はこのシェルを爪先に入れている分ですね、爪先に厚みが増しやすくなってきますので、爪先はもちろんシェルをしっかり埋めていくんですけれども、根元にかけてジェルをですねしっかりと入れていただかないと、先端が分厚くちょっとぼってりとした形になってしまいますので、爪先から根元にかけてこんな風にですね光のラインを通すようにジェルを動かしていくといいです。シェルとこの爪の隙間にですね空洞があると思いますので、そこにしっかりとトップジェルをですねハケを上下に動かすような感じでしっかりとトップジェルを染み渡らせていただかないと本当気泡が入って角が立ってしまいますので、隙間にしっかりトップジェルが入るようにきれいにコーティングしていってください。で、なかなか一度でですね厚みをつけるのが難しいなといった場合には2度塗りというような感覚でやっていただいてもいいと思います。ただですね後からどうしてもトゲトゲした部分はファイルで削っていきますので、ちょっと薄いかなぐらいの感覚でやっていただいた方がいいかなと思います。では硬化が終わったら未硬化ジェル拭き取って形まで整えていきます。たまにコメントでですねお声をいただくんですけれども、このシェルの埋め込みだったりとかトップジェル私結構厚みを増しているように見えると思うんですが、そして今回はシェルの埋め込みなので、いつもに増してですね厚みをちょっと出さないといけないんじゃないかというふうに思われる方見えると思うんですが、もうシェルが埋まる最低限のギリギリのラインでですねトップジェルコーティングをして、あとは削りで整えてうっすらとも
艶出しのコーティングというような感覚になってくるので、そこまで厚みを増しているわけではないので、シェルがギリギリで埋まる部分でというような感覚でやっていただくといいかなと思います。では早速、薬指と親指のところにミラーアクセサリーのライン入れていきたいと思います。アイシングジェルと細筆を使って細いラインを描いていきたいと思います。太いラインもすごくインパクトが出て上品な感じで仕上がってくるのと、あとは本当に一筆で描いていけるぐらいの簡単な感じなんですが、細筆で描いていくこの細ラインに関してはやっぱりこの細筆でアイシングジェルを取れるのにですね、取れる量が限界があるので、どうしても一筆で描けない分ちょっといびつになってしまいがちなんですが、若干この線の太さがですねいびつになってしまう感じでしたら、2本ですねラインを重ねて入れるような感じでやっていただくと、このいびつさもですねちょっとごまかしにもなってきて、そしてちょっとアンティークっぽく上品に仕上がってきますので、この1本のラインだけでなく2本重ねていくといいと思います。ただ今回私もそうなんですが、2本いっぺんに引いてしまうと、このラインがですね重なるところがじゅわーっと馴染んでしまうような感じになってしまいますので、そういう風ではなくって一本一本でですね硬化してミラーをつけてという風に、もう一度、アイシングジェルでライン取ってという風に分けてやっていただいた方がいいと思います。1本のこの細ラインでも多少いびつになってしまっても手書き感があって素敵だとは思うんですけれども、やっぱり細いラインにしている分ですね、1本のラインだと寂しい部分もありますので、2本こんな風にですね山を作るような感じで重ねていただくだけでとっても素敵なデザインになってきますので、ぜひやってみてください。で細い分ですね、このミラーもこすりつけていくときにチップがですねこの下のベースのところにつかないように丁寧にですね、この膨らみがあるところだけを当てるような感覚でこすりつけていかないといけないので、ちょっと気をつけてやっていただく必要があると思います。では続いて親指にも入れていきたいと思います。さっきのこのラインとはですねちょっと向きが逆になるような感じで、今回はこのフレンチラインのような感覚で引いていきたいと思います。右と左のこの高さを変えつつ2本のラインはですね入れていくといいです。こういったラインって絶対にもうここからここまでこんな風に引こうと思うと逆にですね引けなくなってしまったりしますので、結構筆を動かしつついい感じの部分でですねアーチを作っていただければ自然な感じにそっちの方がですね作っていけると思いますので、あまり固くですね考えずにやっていただくといいと思います。こういったラインもいろいろな入れ方があると思うんですけれども、こういったクリアカラーにミラーアクセサリーのラインを入れるだけで、これもすごく素敵なデザインになってきますよね。この爪先に入れたシェルのデザインも素敵ですし、ミラーアクセサリーのデザインもとっても素敵なので、どちらもサブメインとしてですね使っていけますし、これだけで統一してちょっと色合いがですねもうちょっと落ち着かせたような色であればオフィスネイルとかとしても楽しんでいけると思いますので、ぜひやってみてください。では最後にツヤ出しの色汁のグロッシートップジェルですねをコーティングしていきます。でこのラインを入れたところは全体的にまずたっぷりめに塗って拭っていくような感覚でいつも通り塗っていくんですが、このラインのところはしっかりとラインのくぼみのところのジェルを拭うような感じで、ラインをなぞるような感覚でこんな風にですね塗っていただくとしっかりと凹凸感が残ってくると思います。この艶出し感覚で塗っていくグロッシートップジェルも私いつもですねもうさっさとコーティングしてあげてくださいというふうにご紹介をしているんですけれども、さっさといってもですね筆跡がつくぐらいの薄さでコーティングしてしまうとやっぱり剥がれやすかったりとかくすみやすかったりしますので、筆跡が残らないようにですね艶を塗っていくというような感覚で塗っていただくといいと思います。はい、こんな感じで完成です。いいねと思ったらいいねボタンをお願いします。そしてぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。前回のシェルを埋め込んだ宝石箱のようなデザインをメインに、今回のデザインはサブメインとして作ってみました。先ほどもご紹介したようにこのカラーだけでですね統一していただいてもいいと思いますし、この爪先にシェルというのもすごく素敵なので4本ぐらいはもう全体的にですねこのシェルのデザインにしていただいて、1本薬指だけこんな感じのミラーラインを入れて楽しむというようなやり方もいいと思います。
もちろんカラーを変えて楽しむこともできますので、これから夏にかけて濃いカラーをですね、クリア感のあるカラーでこんな風に楽しんでいただくといいと思います。クリア感のあるカラーは本当に手に馴染んで、すごく素敵に手が綺麗に見えてくるデザインの一つになってくると思いますので、いろいろなクリアカラーで楽しんでみてください。続いて我が家のちょっとした出来事です。まずはおなじみ、我が家のおてんばした娘。最近私の携帯を使ってこっそりなんか写真とか動画を撮るんですが、後からこの動画を発見しまして、こんにちはナナですの私の YouTube の真似をしていたんです。私こんな素振りしないと思うんですが、私の YouTube と、あとはなんかニュースのお姉さんでも意識しているのか、なんとかかんとかでこんな感じですと、なりきりごっこも大好きなおてんばした娘。勝手に私の携帯で撮るのはいいんですが、面白いのがこうやってちょこちょこと残っているんですけれども、その他いらない写真とかもものすごい量で撮ってあるんです。消すのが本当に大変なので、ほどほどにしてもらいたいものです。続いて我が家のちび息子。毎日どんどん成長していくんですが、もうお座りも上手で、つかまり立ちも本当に上手になったんですが、このボールを使ってバドミントンみたいに遊ぶこのラケットを使って、私とか旦那がこれを顔に当ててバーみたいな感じで見せていたら、なんと真似をしてくれたんです。上手にちゃんと自分の顔にべちゃっと当てて、というより押さえつけすぎな気がするんですけれども、こんな風に真似をするようになると、またさらに可愛いものですよね。そしてつかまり立ちももうお手の物なので、ソファーのところにもう立つのはもう楽々で、この日はおてんばした娘が幼稚園から帰ってきて、そのままちょっと寝てしまったんですけれども、ソファーで寝ていたらちび息子がおてんばした娘を起こすという。だけどだいぶちび息子も分かってきたのか、前は本当に顔とか髪の毛をもうべちゃべちゃ叩いたり引っ張ったりしていたんですけれども、あまりもうめちゃくちゃなことはしなくなって、なんだかほのぼのとしたいい感じの雰囲気でした。ちび息子も保育所に行くようになって、まだまだ毎日行くたびに泣いているんですけれども、帰ってきたらもういつものちび息子で元気に遊んでいます。保育所の先生たちもすごくいい先生たちばかりなので、早く園生活に慣れて、いつもの元気なちび息子の姿を見せてあげてほしいです。以上、そんなこんなの我が家のちょっとした出来事でした。今回も最後までお付き合いありがとうございました。